このカードはワンターンの間墓地に眠る水属性モンスターを再生します。いけ、ダイレクトアタック。これでもはやマザキアンズ16歳のライフは風前の灯火。アンズ、アンズ、アンズが、アンズがやられちゃう。ここまで来て僕は何もできないのか。畜生。いや、俺は信じるぜ、ブラックマジシャンガールの力を。お願い、よく聞いて。このピンチを救えるカードが1枚だけあるはずよ。そんなカードデッキに組んでないわ。ブラックマジシャンだって選んでなかったのに。いいえ、あるわ。あなたが一番最初に選んだカード。あ、賢者の宝石。そう、あれこそ私に奇跡を与えるカード。でも次のターンでそのカードを引き当てるなんて。今こそ私のデッキマスター能力を発動するわ。眠れる同胞よ、力を貸して。ブラックマジックの奥義、ソウルサークル。なんだ。私のデッキマスター能力は墓地に眠る仲間の力を借りて、その枚数を新たにデッキから引くこと。私が出ているとき、賢者の宝石はワンターンの間、師匠ブラックマジシャンを呼び出すことができるのよ。なんだと。行くわよ、ダブルブラックマジック。おのれ、もう少しで若い肉体が手に入った。私はなんとか変なペンギン親父をやっつけて勇気と合流することができたけど、他のみんなはどうしてるのかしら。え、もう城之内のデュエルが始まってるの。相手のデッキマスターはジャッジ。法廷デュエルって一体どんなデュエルなの。気をつけて城之内、あいつらを投げてかかると危険よ。次回、デッキマスタージャッジマンの裁き、デュエルスタンバイ。